ジェイク青柳、お前ケツばっか攻めたってネタしかなんねんだよお前。それだけお前はちゃんと頭入れろお前。全然だよお前。まあそれでもお前はケツケツ言ってるってお前。もう好きにあれはいいよ。よく考えろよお前ら。それだけだ。見た通りだよお前。俺らが勝ったも同然なんだよお前。斉藤兄弟お前もう明日勝つだろうなこれでお前。痛めつけたんだよ。斉藤兄弟の余裕だろうな。なんか俺らアシストしちゃったみたいな感じだ。まあいいよ、まだまだあるんだリーグ戦は。優勝すんのは俺と河野だ。よし